工房節の永田です。くさびと書いて節と呼びます。月曜日火曜日 と、3月5日6日で行うフェンズアレー竹内さんでのイベント、まあ抽選予約制ですので往復はがきを買って送ってくださいっていう動画を撮って、まあすでに何枚か来ているんですけども、ちょっと動画でね分かりにくいというご指摘を受けまして、すいません少し訂正させていただきます。訂正しますけど、まずもうすでにハガキを送ってしまった方、その方はもうこれ以上ハガキ送らないでください。重複してしまうと強制的に日曜日の一番最後になってしまいますので申し訳ございませんが、もうそれ以上は送らないでください。これから出すという方のみ、ちょっと ABC というコースをちょっと作りましたので、これから説明しますが、そちらの方を書いていただこうと思います。はい、まあはがきですね、開いた状態で返信、緑の方ですね、これの横、いわゆる往診の裏ですね、まあイベント申し込み、そして人数を、ペンを見る方のお名前ですね、まあ住所、電話番号で希望日を書いていただいて、その下に ABC いずれかのコースを記入してください。ABC どれかっていうと、まず A コースですね、シャーペンとボールペンのみを見たい方は A コースでお願いいたします。そして万年筆コンプロットのみを見たい方は B コースでございます。で、全部見たい、シャーペンもボールペンも万年筆もコンプロットも見たいという方は C コースとして書いてください。この3つでお願いいたします。大丈夫ですか？ ABC どれか書いてくださいね。はい、シャーペン、ボールペンを見る方とマネスコンプロットを見る方でね、あんまり人数が重複しないように、僕がね、皆さんの接客がちゃんとできるように人数調整をさせていただきたいと思います。で、シャーペン、ボールペン、マネスコンプロットのこの C コースですね、こちらの方は、例えば20分とか30分とか時間を区切るんですけども、たったそれだけの時間で全てを見てくださいというわけではございません。シャーペンとボールペンだけでちゃんと皆さん A コースと同じ時間を取らさせていただきます。その後にね、万年筆コンプロット見ていただく時間を取っていただきますので、別に C コースと書いていただいても短い時間の中で全てを選ばなくちゃいけないというわけではありませんので、もう安心して C コースと書いてください。そしてね、 B コースの万年筆コンプロットのみというお客様、まあ毎回そうなんですけど、わりかし土曜日ですと仕事があって遅い時間しか来れないという方がね、毎回何人かいらっしゃるんです。なのでそういう方のみね、夕方しかダメですっていうお時間帯書いていただければ、こちらの方で配慮いたします。はい、まあ、大体の方は A コースのみとなるのかなとは思いますけど、すいません。ABC、よろしくお願いします。はい。でね、大事なことなんで、もう一度言います。もうすでにハガキを送ってしまった方、今回 ABC のコース書いてくださいねって言ってますが、もう送らないでください。お願いいたします。重複してしまうと、強制的に日曜日の最後となります。なのでもう送ってしまった方は送らずに、もうそのままでちゃんとこちらの方で抽選させていただきますので、よろしくお願いいたします。はい、 ABC これからね、2月14日消印まで送る方、新たに送る方ですね、今からですよ、今日水曜日からですよ。はい、その方のみ ABC いずれかをお願いいたします。今動画でお話ししていますが、 YouTube の下の欄並びにブログの方で文章の方でも書かせていただいておりますので見てください。で、フェンズアレー竹内さんの方ですね、まだちょっとホームページの方が更新まだできておりませんので、ひとまず SNS、 Twitter の方ではもうすでにその情報が流れております。
なのでそちらの方もね、確認していただければなと思います。では3月5日6日までに頑張って作っていきますので、よろしくお願いいたします。